皆さんも小さなことからコツコツと、という清志師匠のように進んでいきましょう。あなた運がいいんだって。はい、こんにちは、占い師ケンケンです。本日もケンケン TV やっていきたいと思います。今日の質問も視聴者様の中で当てはまる人は多いのではないかとセレクトさせていただきました。実際僕にもそういう部分があるんですが、どんな話かというと、物事をやりきる、最後までやる、極めるということについてです。なかなか一つのものをやり続ける、習得するというのは、こんな風に言葉で言うほど簡単ではありません。この類の質問はそこそこの頻度でもらいます。僕らも社会人なんで、子供の頃ならいざ知らず、趣味だけに没頭するわけにはいきませんからね。物理的に仕事もあれば人付き合いもあるので。ということで、本日もコメント読みからやっていきますので、どうぞ最後までお付き合いください。当チャンネルは規約違反、プライバシー侵害などの動画はアップできません。最新情報は Twitter にて、無料の人生相談は週1の Instagram ストーリーでやっています。動画で紹介した詐欺や詐欺師、霊感商法はケンケン TV 公式サイト気づこう会、感想学を学びたい人は感想学のすすめ、令和最新のデータに基づく生命判断は生命判断あやをご使用ください。各サイト SNS ご視聴フォローしていただけますと幸いです。ではまず、いつものように軽めのコメント読みからさせていただきます。ケンケン先生、ズバリ私は飽き性です。習い事などを始めても最初はワクワク感でいっぱいなのですが、1週間もすればめんどくさくなり、すぐにやめてしまいます。30年以上生きてきましたが、これを極められたというのが何一つありません。何かを極めている人への憧れが強いです。こんなズボラな私ですが、どうすれば一つのことを突き詰め極めることができますか、という質問でございました。今日の質問者の方だけではなく、こんな方は多いと思います。むしろかなりいてるんじゃないでしょうか。なんとかやり遂げる方法はないのか。それでは本日の項目です。項目1、1万時間の法則。項目2、惰性の継続では意味がない。項目3、楽しくないとダメ。項目4、落ちていく落ちていく。項目5、スモールステップからの5項目でいきましょう。よろしくお願いします。ではまず、項目1、1万時間の法則です。質問者さんのように、飽き性で悩んでいる人は案外多いかと存じます。確かに、この道一筋数十年という道を極めたエキスパートはかっこいいです。憧れる気持ちはすごくわかります。僕もたまにそんな職人さんを見かけますが、素直にかっけえと感激させられます。何かを極めたり、プロフェッショナルになるのに必要とされる1万時間の法則について、この項目で解説しながら、積み重ね続けるための具体的な方法をお伝えします。何か始めてもすぐやめてしまう人、3日坊主を何とかしたい人、何か一つのことを極めたい人は必聴でございます。今話しました1万時間の法則という言葉を聞いたことがある方はいらっしゃいますでしょうか。この法則はイギリスの作家、元ジャーナリストのマルコム・グラッドウェル氏の著書、天才成功する人々の法則の中で紹介され、有名になった言葉でございます。グラッドウェル氏は著書の中で、フロリダ州立大学心理学部教授のアンダース・エリクソン氏が行った調査内容を引用しました。エリクソン氏はベルリン音楽アカデミーで教鞭を取る教授にお願いして、バイオリンを専攻する学生の分析をしました。調査に協力しましたのは、大学卒業後世界トップクラスのバイオリニストになるのが確実な生徒 S ランク、優秀だが世界で活躍するほどの実力は持っていない生徒 A ランク、教員コースに進んだ生徒を各々10人ずつピックアップしました。彼らがバイオリンを習い始めて大学に通うこれまで、どれほどの時間を練習してきたか徹底リサーチします。3つのグループの間で18歳になるまでの練習時間のトータルにかなりの差があると判明しました。 S ランク学生の平均練習時間7410時間でした。 A ランク学生の平均練習時間5301時間でした。教員コースに入学した平均学生の練習時間3420時間でした。このようにトータルの練習時間に明らかな差が出たのでした。もうお分かりですよね。勝負は大学音楽アカデミーに入るまでの段階ですでについていたといえます。 S ランクの学生はこのまま猛練習を続け、数年以内に1万時間を突破することでしょう。興味深いのは、調査に協力した学生の中に少ない練習時間で高い能力を獲得した天才が誰一人としていなかったことでした。ということは、優れた能力を得るためには地道な練習を積み重ねるしかないということの証明ですね。エリクソン氏は数学者、チェスプレーヤー、ダンサー、テニスプレーヤーなどにも対象を広げて同様の調査と研究を行いましたが、結果は変わりませんでした。つまり、能力の差は練習時間の差であったということが調査結果より分かったのです。確かにこれは一理あるでしょう。こういった実験結果は対象人数もそこまで多くありませんし、丸々 100% 鵜呑みにしてはいけないんですが、角度は高めのはずです。1万時間というのは語呂がいいからそうしているのかもしれませんが、経験時間が多いほど物事が上手くなるのは当然といえば当然ですからね。それでは次の項目です。項目2、惰性の継続では意味がないです。よく言う1万時間の法則、1万時間誰でもやっていれば一流になれるのか。
この項目ではそういった話をしていきましょう。何の目的意識も持たずに、ただ1万時間何かを適当に続けていればいいのかというと、もちろんそんなに単純な話ではありません。ここから先の内容は、元タレントの名司会者でもあった島田紳助さんが引退前に吉本のお笑い芸人養成スクール NSC の生徒に対して語った動画、神龍の研究を参考にお話ししていきます。紳助さんは神龍の研究の中で努力の質について触れました。紳助さんと交流のあった元阪神タイガースの掛布雅之さん、紳助さんはミスタータイガースの掛布さんの話を例に挙げ、次のように語りました。掛布さんは毎日寝る前に500回バットの素振りを行っていました。世間の方は掛布は毎日500回素振りをしていたからミスタータイガースになれたと思いがちですが、でもそれは違うと掛布さんは言いました。掛布さん曰く、プロになったら毎日500回くらい誰でも素振りをしているとのことです。トップアスリートが集うプロ野球の世界では毎日500回素振りをすることなど全員やっていて当たり前だというのです。なんとなく続ける素振りはただの筋トレ、無駄な努力というのが掛布さんの言い分でした。では一体重要になるのは何なのか、それは何を意識するかです。どんなシチュエーションで投手と捕手は誰で、カウントは何で、どんな球種を投げてくるかイメージした上での素振りでなければ意味がないと掛布さんは看破しました。もし1万時間やり続けたけど全く物にならなかったと嘆く人がいるとしたら、それは何をやりたいかが明確になっておらず、ただただ続けることが目的になっているからかもしれません。きつい言い方になってしまいますが、惰性の努力は実を結ばないものです。バキもシャドーボクシングをよりリアルにダメージを受けつつやっていたシーンがありました。あのダメージを負いながらスパーリングをしていたバキは現実においても正しかったのかもしれません。それではこの流れで次の項目に行ってみましょう。項目3、楽しくないとダメです。さらにこの項目ではどのような気持ちでやるかという話をしていきましょう。スティーブン・スピルバーグ、ジョージ・ルーカス、フランシス・フォード・コッポラなど世界の名監督にさえも影響を与えた世界の黒沢こと黒沢明監督のお話です。新日本プロレスで活躍した中西学選手がアメリカ WCW で活動していた期間だけ名前を黒沢にするほど海外でも黒沢明の名前は有名です。黒沢監督は次のような言葉を残しています。つまらないと思った仕事でも一生懸命やってみろ、そうしたら面白くなる。仕事に関しての言葉ですが、これを聞いて不平精神論かよ、熱苦しいこと言うなと感じた人がいるかもしれません。しかしながら黒沢監督のこの言葉は本質をついています。途中で飽きてしまうのはエネルギーの注入量が足りていない可能性があります。仕事でも趣味でも真剣に取り組みさえすれば創意工夫が生まれます。人生はうまくいくことよりうまくいかないことの方が多いものです。課題があるからこそどうすれば今の課題を解決できるかと考え取り組むのが面白いのです。楽しめない時期が続いてもう打てる手は全て打ったと思ったとしても、必ずやできることはまだ残されています。簡単に諦めず、時には愚直に問題解決を模索することも必要でしょう。このままいくと島本和彦氏の燃えよペン並みに熱くなりそうですので、ちょっと話題を変えましょう。全項目で掛布さんはプロ野球選手なら誰でも毎日500回の素振りはしていると話しましたが、そうでもない最低限の努力ができない人物もいました。それでは次の項目です。項目4、落ちていく落ちていくです。残念ながら掛布さんが言われていた最低限の練習や努力などを全くやらなくなり落ちていったスポーツ選手もおられます。あの有名サッカー選手のメッシもピザの食べ過ぎで怒られていました。努力を怠る時期はあのような天才ですら制裁を欠いてしまいます。本来一流になれたにもかかわらず志半ばになった者もいます。怪我や病気などの天才的な理由から自分の怠慢による場合も多いんです。あくまでも僕が関係者から聞いた噂なんですが、甲子園で大活躍してそのまま練習を続けていたら大選手になれていたプロ野球選手がおりました。もう引退された方なのですが、プロ野球に入った後たまたまダメな谷町禁酒と知り合い、途端に練習をしなくなってキャバクラにハマってしまい、実力をどんどん落としていったようで、将来を有望されたピッチャーだったんですが、ほとんど一軍のマウンドに立つことは引退までありませんでした。どうやらハマりすぎによりキャバクラという夜のマウンドには定休日以外1年毎日立っていたようですけどね。野球選手としては練習時間がどんどん減っていったかもしれませんが、キャバクラマスターとしては1万時間を超えたかもしれません。そっちは一流のプロになったのではないでしょうか。しかし彼はまだまだ序の口です。投手として対戦しなかったくらいで済みました。皆さんは小川博というプロ野球選手をご存知でしょうか。少しその話をします。小川は1984年のドラフト会議で阪急ブレーブスとロッテオリオンズから2位指名を受け、抽選の結果ロッテが交渉権を獲得し、自分の力を試したいと両親の反対を押し切って入団した野球選手です。
サイドスローから繰り出す速球と進化を武器にローテーション入りし、ルーキーイヤーの1985年は開幕第3戦に先発として起用されるなど、新人ながら先発2試合を含め1軍21試合に登板し2勝を挙げました。1986年はわずか6試合の登板に終わりますが、1987年は40試合に登板し3勝5敗、防御率 3.28 の成績を残しました。1988年には先発陣の一角として活躍し、25試合先発を含め31試合に登板して203回3分の2イニングを投げ、10勝9敗、防御率 3.40 の成績を残し、両リーグ最多の204奪三振を記録しました。規定投球回数以上の投手で奪三振が投球回数を上回ったのはパ・リーグ史上初でした。同年はオールスターゲームの全パ・リーグ代表にも選出され、阪急西宮球場で開かれた第1戦でヤクルト広沢克己ら5人から5者連続奪三振を記録したほか、同年10月19日に本拠地川崎球場にて近鉄バファローズ相手に繰り広げられた伝説のダブルヘッダー 10.19 では第1試合のロッテ先発投手として近鉄打線の前に立ちはだかったレジェンド野球選手でした。しかしここから彼は落ちていきました。夜の飲み屋さんで豪遊し、練習せずにギャンブルなどに興じ、莫大な借金を作りました。小川は闇金の借金を返すため、世話になっている社長の家に行き、住み込みで家政婦として働く従業員女性を突き飛ばし気絶させ、2階の事務室にあったお金を強奪して、まだ生きていた女性を荒川に連れて行き、川へ投げ込んで命を奪いました。その後逮捕され、2006年2月23日東京高等裁判所判決で無期懲役の判決を受けました。小川の例はなかなかない事例ですが、才能がある人間でもちょっとサボれば転落していく、そのことをこの項目では語りたかったのです。それでは最後の項目です。項目5、スモールステップからです。全項目ではあまりにもひどい事件を話しましたが、練習や鍛錬をサボっても実力が失われるだけで、小川のようになることもさすがにないでしょう。ではどうすれば一流になれるのか、この項目ではそれを話していきます。何かを始めてコツコツ継続できるようになるためには、まず習慣化させることが大事です。視聴者の皆様の中で1日で1度も歯を磨かない人はまあいませんよね。この歯磨きを毎日できるのは習慣化されてきたからです。もし今日から日本では一切の歯磨きを禁止すると歯磨き禁止令が出たら、頼むから磨かしてくれよとなりますよね。このように一度習慣化してしまったものは、むしろやらないと気持ち悪くなるのです。何かを継続するには習慣化をうまく利用しましょう。1万時間の法則を知り、それなら1日10時間を3年間続けて1万時間を突破してやると決意したとしても、ほとんどの人は残念ながら続かないでしょう。最初に大きな目標を掲げる人ほど三日坊主に陥りやすいものなんです。最初は1日1時間を毎日続けようくらいの軽めのスモールステップ設定がおすすめです。基礎が理解できると、もっとやりたいという気持ちになり、おのずと費やす時間は増えていきます。没頭し没入すると、人は時間を忘れます。1万時間に達する人は夢中で一つのことをやり続けた人です。1万時間を目指して達成したのではなく、振り返ると1万時間以上やっていたというのが正解でしょう。最初は浅く広くで構いませんので、いろいろなことにチャレンジしてみてください。その中でこれは生涯夢中になれるというものと、あなたもぜひ巡り合ってください。最後の最後に、自分語りになってしまって申し訳ないんですが、僕が YouTuber を始めた時もそれに近い感覚でした。目標チャンネル登録数何万人行こうみたいな大目標は掲げずに、まずは週に5本は動画をアップし続けようと考えていました。これは無理しすぎても続かないというのを最初から理解していたからですね。無論僕は一流にもなっていませんが、今日の今日まで継続できているということは、そのスモールステップが良かったからじゃないかと思っています。自分では今何時間 YouTube に費やしてきたか分かりませんが、今もあまり大きな目標よりも毎日動画をアップしていこうを一番重視しています。 Twitter や Instagram の SNS に関してもそうで、フォロワー数云々というよりは1日1回ツイートしようというようなやり方をしていますので、皆さんも小さなことからコツコツと、という清師匠のように進んでいきましょう。というわけで、本日は一流になるにはを解説しました。本日のテーマのような話から人生相談でも、感想学やオカルト系、占いの裏側まで、どのようなことでも構いませんので、質問フォームやコメント欄からお気軽にメッセージをください。キズ公開にて詐欺師や霊感商法をやっている悪人の情報を随時募集しております。よろしければ高評価やチャンネル登録もお願いします。当チャンネル占い師ケンケン TV でトラストリテラシーを高めて一緒に運気を上げていきましょう。ご視聴ありがとうございました。